サマセットモーム、最も長く続く愛は報われぬ愛である。A 六助、愛することの反対は憎み合うことではありません。無関心になることです。森陽子、男に惚れてたとえ騙されたとしても、自分が好きになった男と共有した時間や家庭をドキドキワクワクしながら生きたとすれば、結果は問題ではない。シモーヌ・ド・ボーヴォワール、男はそのすべてを捧げることを女に求める。女がその通り生涯をかけて尽くすと、男はその重荷に苦しむ。アレクサンドル・デュマ、女とは驚くべき存在だ。何も考えていないか、別のことを考えているか、そのどちらかだ。H ・エルメンケル、愛とはこの女が他の女とは違うという幻想である。プラトン、愛に触れると誰でも詩人になる。フランソワ・ド・ラ・ロシュフコー、嫉妬は恋と共に生まれる、しかし必ずしも恋と共に死にはしない。川端康成、人間はみんなに愛されているうちに消えるのが一番だ。ユダヤ格言、嫉妬は千の目を持っている、しかし一つも正しく見えない。ニノン・ド・ランクロ、恋愛においては恋したふりをする人の方が本当に恋している人よりもずっとうまく成功する。シェイクスピア、恋はほどほどにするものだ。そのような恋こそ長続きする。シモーヌ・ド・ボーヴォワール、人は女に生まれない、女になるのだ。オノレ・デュルフェ、愛するとはどんなことか知っていますか。自分を殺して相手の中に生きることです。パレスチナ格言、愛したら愛し続けるのだ、憎んだらそれを隠すのだ。モーリス・ルブラン、女をよく言う人は女を十分知らないものであり、女をいつも悪く言う人は女を全く知らないものである。フェス、女は自ら難攻不落と思い込んでいる時ほど誘惑に負ける危険にさらされている。亀井勝一郎、愛とは巨大な矛盾であります。それなくては生きておれず、しかもそれによって傷つく。ワイアット、男は目で恋をし、女は耳で恋に落ちる。ジャック・ドラクルテル、男の主な仕事は女を見抜くことが一番大事だ。スタンダール、恋は熱病のようなものである。それは意志とは関係なく生まれ、そして滅びる。ボルテール、男がありとあらゆる理屈を並べても女の一滴の涙にはかなわない。セオドア・ヘスバーグ、父親が子供たちのためにできる最も大事なことは彼らの母親を愛することである。ウィリアム・メイク・ピース・サッカレー、愛してその人を得ることは最上である。愛してその人を失うことはその次に良い。ピエール・ド・マリボー、女心はどんなに悲しみでいっぱいになっていても、お世辞や恋を受け入れる片隅がどこかには残っているものだ。アリストテレス、愛されることより愛することに愛は存在する。ジョージ・ゴードン・バイロン、そなたのためにたとえ世界を失うとも、世界のためにそなたを失いたくない。ヘルマン・ヘッセ、恋は私たちを幸福にするためにあるのではなく、私たちがいかに強く苦しみの中に耐えられるかを分からせるためにあるのだ。トーマス・フラー、結婚前には両目を大きく開いてみよ、結婚してからは片目を閉じよ。
無従、愛とは相手に合わせる心である。樋口一葉、恋とは尊く浅ましく無残なものなり。トーマス・デッカー、女が存在しなかったら男は神のように生活するだろう。リヒテンベルク、恋は人を盲目にするが結婚は視力を戻してくれる。リュクロ、恋する男たちは泥棒と同様、初めは用心するが次第に用心を忘れ恋に取りつかれてしまう。アルフレッド・アドラー、救いたいと思う相手に恋する人は自分が優れていたいという願望を隠している。A 六助、人間は愛しているか愛されているかどっちかでないとつらいね。ジャンドラ・ブリュイエール、醜い女はいない、ただどうすれば可愛く見えるかを知らない女はいる。エミール・デシャン、一緒に泣いた時に初めてお互いがどんなに愛し合っているのかがわかるものだ。ウディ・アレンの影と霧、長続きするたった一つの愛は片思い。ジョージ・ゴードン・バイロン、男の恋は人生の一部、女の恋は女の全生涯。